かつて日本の高校歴史教科書ではスコータイ町の成立後に鮎田屋町が台頭し、最終的に鮎田屋町がスコータイ町を併存したと説明されていました。皆さんは覚えているでしょうか。ジュラサから686年猿の年、ハナンチャウンの仏像が建立された。ジュラサから712年虎の年、金曜日の第5月第6日の午前3時9分、偉大なるツイアユティヤーの都が建設された。ジュラサから731年豚の年、ワッタラーが建立された。その時ラマティバディ王が崩御され、王子のラメスワン王が即位された。これはアユタヤ王朝年代記ロンパスアクソン2番の冒頭部分の記述です。アユタヤ王朝年代記のロンパスアクソン2番はアユタヤ王朝の建国時期について言及している唯一の資料です。当時の占星術師の文書、図書館の文書、王朝年代記の出来事をもとに1681年に編纂されたとされているものです。ジュラサクラーとはビルマ・パガン朝の初代国王アノーヤターが生まれた西暦638年を元年とする太陽太陰暦です。タイでは1889年まで使われていました。つまりタイの正史ではアユティヤー朝はジュラサクラーの712年、西暦の1351年に成立したということになっているんです。しかしここで紹介した情報については忘れていただいて問題ありません。アユタヤ王朝年代記のロンパスアクソン2番はラーマ5世の勅令によって1907年頃に成立した義書である可能性が高く、この記述だけではアユタヤが建国された経緯や背景が全くわからない上、中国やマラヤの年代記とも矛盾していてあまりにも怪しすぎるからです。冒頭で紹介した日本の高校歴史教科書の記述も現在では削除されています。最新版ではアユタヤ朝とスコータイ朝の関係について一切触れられていないんです。そこでこの動画ではタイの正史は一旦脇に置き、中国の記録、アラビアの文献、マレー世界の年代記、そして初期のポルトガルの報告をもとにより真実に近いと思われるアユタヤの歴史をご紹介していきたいと思います。アユテヤの出現。西暦の1200年、チェンリー・フーという国が当時中国を統治していた南宋の朝廷に初めて朝貢の使者を送りました。チェンリー・フーがあった場所は未だ特定されていませんが、現在のタイの領域チャオパイヤー川の下流域にあったと考えられています。アユテヤーの西約 50km のスパンブリー県ウートン郡にあったとする説が有力ですが、他にはタイ東部のジェンタブリーやカンボジア西部のシェムリアップにあったとする説もあります。中国の資料ソホヤジーカのチェンリー・フー語傳によると、チェンリー・フーは1200年から1205年にかけて計3回南宋に朝貢の施設を送り、象、象牙、犀の角、布といった東南アジアの特産品を献上したといいます。チェンリー・フーの支配者は王ではなく主と呼ばれ、カモンテアンというクメールの称号、シーマヘン・タワラマンというインド風の名前を名乗っていました。しかし1205年、3度目の施設は南宋の宮廷からもう来んなと言われてしまいます。朝貢の使者が主は60の集落を統治し、仏教寺院のような宮殿に住み、金で装飾された器具を身につけていると報告したところ、荒唐無稽な話で信用できないと役人たちに判断されてしまったからです。その頃のラウォー、現在のロポリーは950年からの約250年間アンコール朝の支配下にありました。1200年頃にはアンコール朝のジャヤーバルマン7世の王子が統治し、シロコウォー、属国ラウォーと書かれたクメール語の碑文も残っています。ラウォーは1255年までアンコールとともに中国に朝貢の施設を送っていましたが、1289年以降は単独で施設を送るようになります。このことからラウォーは1255年から1289年までの34年間にアンコールの支配から離脱したと考えられています。当時のアンコールは大乗仏教からヒンドゥー教ビシュヌ派への再改宗が進み、宮廷内では権力闘争や進化による反乱が相次ぎ、さらに気候変動の影響で水管理システムの機能が低下して農業生産高が大きく落ち込むなど、日に日に混迷の度を深めていました。中国の民主ローではシェン、現在のアユティヤーはラウォー・ロポリーから派生した都市だと説明されています。シェンの一帯は雨季に川の水位が4メートル高くなって1メートルほど冠水する塩分を多く含む沼地だったため、1年を通じて農業には適さず、ラウォーからの食料供給に頼っていました。1282年、中国南宋の丘陵から難民約200人がシェンの港へとやってきました。
翌1283年、中国の新たな支配者となった義安、モンゴルが難民を呼び戻すために支援に施設を送っています。同年、南宋の役人が支援に亡命しました。その9年後の1292年、支援は義安の宮廷に初めての朝貢の施設を送りました。翌1293年、義安朝から再度の朝貢を求める使者が派遣されます。支援がこの要求を無視するとすぐさま別の使者が派遣されてきて、従わなければ王の息子や兄弟、そして家臣たちを人質に取ると脅されました。支援は2年後の1295年にしぶしぶ2回目の施設を送り、金の板を献上しています。当時の支援はマラッカ海峡の両岸、マレー半島とスマトラ島の付近を支配していた交易都市連合、いわゆるシュリービジャヤと激しく対立していました。インドと中国を結ぶ海洋交易のシェアをめぐって争い、シュリービジャヤの港町を襲撃して回っていたんです。マレーの年代記スジャラムラユによると、支援の部隊は商人を装って島北部のパサイの港町に侵入し、現地の貴族を人質に取ったといいます。1295年、朝貢のために中国を訪れていた支援の使者は義安の宮廷からマラユとジャンビへの攻撃の禁止を言い渡されました。マラユとジャンビは現在のインドネシアのスマトラ島中部にあった都市で、いずれも義安に朝貢の施設を送っていて、義安の皇帝に対して支援の振る舞いについての苦情を申し立てていたんです。翌1296年、アンコールを訪れていた義安の使者ジョダーコアは、支援がアンコールに布と蚕を輸出していたこと、支援がアンコールを攻撃してアンコールの人々を苦しめていたことをジェンラーフォントーチとして知られる個人的な記録に書き留めています。支援、現在のアユティヤーがいつからあったのかは分かっていません。チョパヤー川の曲がりくねった場所にあることから、この地域に古くからあった環濠集落が発展したものと考えられますが、一部の学者たちは東の郊外にあったクメール様式の都市が発展したものだと主張しています。都市の中心部にある寺院ワッマハターでは、以前の構造物から転用されたとみられる石にクメール様式の文様が刻まれていて、そのすぐ近くにある寺院ワックンムンツァイの下からも1100年以前のものとみられる建物の跡が発見されています。1270年代に制作されたとみられる陶器の破片も出土しています。タイ北部の方言、もしくは本来のタイ語とされるランナー語で書かれた仏教年代記タムナンムラサスナーには、スコタイの僧が1320年、巡礼先のスリランカからの帰路アユティヤーに立ち寄ったところ、アユティヤーの王から栄誉を受けたという記述があります。スコタイ領主パームーンの孫シーサプターも1344年、スリランカからの帰りにバルナシンのバーターンのアヨテヤシユランマテーパナコーンを訪れたと記録しています。シユランマテーパナコーンというのは、インドの女子誌ラーマイエナーに登場する神ラーマの都市という意味で、バルナシンとはラーマの妻に避難所を与えたナーガ神のことです。超簡単に意訳すると、バルナ神が避難所として設けたラーマ神の都市という意味になります。1324年、アユティヤーの仏教寺院ワッパナンチューンに仏像が建立されました。北方年代記の伝説によると、自殺した中国人の王女が火葬された場所に建立され、この像は中国人商人たちの巡礼地になったといいます。1332年、支援はテマセク、現在のシンガポールを攻撃して支配下に置きました。シンガポールを訪れた中国の探検家ファン・ダイユエンは1350年に表した「島夷中義」の中で、支援による野蛮な海賊行為と略奪について次のように記録しています。俗上侵略，美他国乱，折价百10艘，以杀胡满载，舍修而往，迫在必取。近年以70余艘来金丹马西，攻打城池，1月不下。本处闭关而守，不敢与争。欲找挖使臣经過，先人聞之乃遁，遂略西里而歸。すいません、日本語に直しますね。彼らの文化では侵略や略奪が尊ばれています。他の国が混乱状態になると、すぐに100隻以上の船に物資を満載して出港し、命を顧みることなく獲物を確実に得ようとします。最近では70隻余りの船でテマセク、現在のシンガポールへ侵攻しました。1ヶ月にわたり城を攻撃しましたが、攻略できませんでした。現地の人々は城門を閉ざして守り、戦うことを恐れていました。ジャワからの使者が通過するのを見かけると、シェ人はそれを聞いて退散し、シーリー、どこのことだか分かりませんを略奪して帰っていきました。つまり初期のアユテヤーはロポリーの出城的な交易所だったとも考えられますし、海賊の根城だったとも見ることができるわけです。アユテヤーの建国。
14世紀頃、タイ中央平野にあった主要都市シェン・アユテヤ老虎、ラオウ、ロッブリー、ソメンバ、スパンブリー、ピチャウリ、ヘッブリーはそれぞれ個別に中国・ヤンの宮廷に朝貢の施設を送っていました。つまり当時のタイ中央平野には都市はあっても領土や勢力圏を有する統一国家は存在していなかったんです。中国の探検家王大淵は1350年に表した島夷序列の中で至順寺朝下午夜降於羅湖1349年夏の5月シェンはラオウを服属させたと説明しています。もしタイの正史が正しいのであれば、アユテヤはロポリーを支配下に置いた2年後の1351年に建国されたことになります。初代のアユテヤ王ウートン、別名ラマティバリー一世の出自についてはよく分かっていません。私が確認できたものだけでも9つもの仮説があります。まだまだ他にあってもおかしくはありません。1、ペッブリーのクメール人またはモーン族領施設。2、ソパンブリーのクメール人またはモーン族領施設。3、ロプリーのクメール人領施設。4、タイ北部からやってきたタイ人の王子説。5、タイ北部からやってきたタイ人の農民説。6、この地域の王女と結婚した裕福な中国人商人説。7、この地域の王女と結婚したアンコールのクメール貴族説。8、この地域の王女と結婚したアンコールのクメール王族説。9、南インドのチョーラ朝の総理族説。他にもアユテヤ領主配下の武将だったという説やモンゴルに滅ぼされたパガン朝から亡命してきたビルマ人の王族や貴族だったという説があります。多くの研究者が様々な仮説を主張していますが、私にはどの仮説が正しいのか皆目見当もつきません。もしどうしても一つを選ばなければならないとしたら、私は3のロポリーのクメール人領施設を選びます。初期のアユテヤは半ば海賊化した好戦的な商人たちによる交易都市でした。そこに住む人々は自分たちの狩猟の出自にさほど関心を持っておらず、そのため記録にも残していないと考えるのが自然です。統治者の権威や正当性がそれほど重要視されていなかったと見ることもできます。ウートーンの出自に関する仮説の中で最も詳しく説明されているのはオランダ東インド会社の商人イエレミアス・ファンフリートによる1642年頃の記録です。それによるとウートーン王は中国の地方領主の息子だったといいます。性的な不始末により故郷を追われ、ジャンク船の船団を率いてマレー半島へと渡り、タイ南部の現在のパッタニー付近にランカーソカ、ナコンシータマラー付近にリコーという都市を建設し、商業的成功を収めた後に中華皇帝の娘と結婚し、さらにペッブリーやバンコクなどの都市を建設した上でアユテヤーに都を築いたとされています。このような経緯があったから、当時のセヤーンは中国の広東に施設を送ることを特別に許されていたと説明しているんです。またブッダがセヤーンを訪れた際にアユテヤーの栄光を予言したという伝説に基づいて、バラモン教の僧や1000人がウートーンを導きさまざまな儀式を執り行い、ナーガの精霊を鎮めて王位に就いたともされています。しかしこの手の内容の建国神話はアユテヤーに限らず、東南アジアの港町であればどこにでもあるようなごくありふれた話ですから、そのまま信じるわけにはいきません。タイ公式の歴史における初期アユテヤーの歴史は、アユテヤーの西北西約 72km にあるスパンボリーと北北東約 60km にあるロポリーという2つの都市の領主による港湾都市アユテヤーの領有をめぐる構想の歴史として描かれています。これもファンフリートや中国人たちの記録と矛盾していて思いっきり怪しいんですが、一応ここではアユテヤー初期の公式の歴史を紹介しておきます。アユテヤー王国初代国王のウートーン、別名ラマティバリー一世はスパンボリーとロポリー両方の領主と婚姻同盟を結ぶか、あるいは自分の一族を領主に任命してタイの中央平野に都市国家の連合体を形成しました。1369年にウートーン王が死ぬと息子のラメイスウォンが王位を継ぎました。しかし翌1370年にスパンボリー領主でウートーンの弟もしくは義弟とみられるパンウアがアユテヤーへと攻め入り、ラメイスウォン王を追放してトロムラシャティラー一世としてアユテヤー王に即位します。追放されたラメイスウォンはロポリーの領主となります。1388年パロムラシャティラー一世が死んでトンラーンが後を継ぐと、そのわずか1週間後にロポリーを治めていたラメイスウォンが兵を挙げてアユテヤーを占拠。トンラーンを殺して再び王位に返り咲きます。1395年ラメイスウォンが死に、息子のラムラシャティラーが後を継ぎます。
その14年後の1409年、王に不満を持っていた貴族がスパンブリー領主でバロムラシャティラー一世の息子か孫とみられるナコンインと組んでアユテヤを占拠。ナコンインはインカシャー一世としてアユテヤ王国6代目の王となりました。廃位されたラムラシャティラーは殺されたとも、放逐されてロンベークに都市を建設したとも言われています。ロンベークはその120年後の1529年からの65年間、クメール人の国カンボジア王国と呼ばれる国の都が置かれた港湾都市です。1642年のファンフリートによる記録や1789年の仏教年代記サンキティオボンでは、これらの王は全て同一の家系から出ているように書かれていますが、アユテヤの領有をめぐってスパンブリーとロポリーの領主が争い、最終的にスパンブリー家が勝利したこと、当時のアユテヤが豊かで魅力的な港湾都市だったことは確かなようです。しかしこれらの物語はいずれも伝承に過ぎず、資料としての信憑性はほとんどないと私は思っています。なのでいっそのことをこの話についても忘れてしまいましょう。初代国王のウートーンが死んだということになっている1369年まで遡って話を続けていきます。1369年、シェン、現在のアユテヤは中国の新たな支配者となった明の宮廷に初めての朝貢の施設を送りました。1371年、明は私的な貿易を禁止しました。国内の銀の流出が深刻になり、港湾都市に住む裕福な外国人を統制するのに手を焼くようになっていたからです。以降、朝貢施設による貿易のみが認められるようになります。在外中国人の帰国も禁止されました。シェンは主に胡椒や素朴などの香料品や珍品を朝貢し、高級織物、陶磁器、薬、銅銭や紙幣を持ち帰ったといいます。1371年、スパンブリー領主で当時アユテヤを治めていたパンウア、別名バロムラシャティラー一世が北方都市へ初めての襲撃を行いました。1373年の襲撃ではチャータンラー現在のガンペンペッを攻撃し、1375年の襲撃でキスヌロー領主のファイヤヌータイ、別名プラマハタムラシャー2世を捕獲します。キスヌローに住んでいた多くのタイ人たちをアユテヤーへと連行し、1376年の襲撃でもキスヌローのタイ人貴族や兵士などを大量に捕獲しました。こうしてそれまでジョプヤー川上流域にしか住んでいなかったタイ人はアユテヤーをはじめとする下流域にも定住するようになりました。この地域における戦争あるいは襲撃はその後約500年間、自国の領土拡張ではなく他の都市の財産や住民を略奪する目的で繰り返し行われることになります。1377年、พันงัวは明の洪武帝からเสด็จพระราชเจ้ากุนงพระรามาหุลุขึ้นซื้อโยธิยาผัวสมเด็จพระเจ้ากรุงพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาบุษบาとしてシェンロー国王シャム国王に認証され、派遣されてきた明の施設から国王の金印と帯を授与されました。シェンロー、後にセヤームとして呼ばれることになるタイの旧国名は、この時に明の宮廷がシェン・アユティヤーとローフ・ラウォー・ロポリーという2つの都市の中国語名から1文字ずつ取って名付けたものです。これはアユティヤーが明の作法体制に正式に組み込まれ、大明皇帝臣下としての藩王、外国王に認定されたことを意味します。1378年、アユティヤーはピスヌローに4度目の襲撃を行い、領主のカヤニータイに心中を誓わせました。しかしこの時に決定されたのは領主同士の上下関係だけで、アユティヤーがピスヌローを直接支配するには至らなかったようです。以降、アユティヤーは内陸部への影響力を強めて輸出品を充実させていくようになります。これは世界各地の加工都市に共通して見られる一般的な戦略です。アユティヤーの場合はジョプヤー川上流域で生産され、特に中国市場での需要が高い香料品、動物、装飾品のほか陶磁器を確保しようとしていました。一方のピスヌローのスコータイ家は北方諸都市軍における影響力を強化するために結んできた婚姻同盟を遠方の都市とも結ぶようになります。こうしてピスヌローのスコータイ家はアユティヤーのスパンブリー家のほか、チェンマイのマンライ家と婚姻関係を持つようになったんです。チェンマイのマンライ家とは1405年に共同して中国明の宮廷に朝貢の使者を送ることになります。アユティヤーを治めるスパンブリー家のパンウアはピスヌローのタヤリタイ、別名マハタムラシャー一世の娘を妃としました。
1409年に即位したナコンイン、別名インターシャー、1424年に即位したサンパヤー、別名ボロモラーシャー2世も共にパヤリタイの子孫たちから妃を迎えました。ピスヌローを治めるスコータイ家のパヤリタイの後継者たちも同様にアユテヤのスパンブリー家から第一王妃を迎えています。彼らはスコータイの寺院にアユテヤ様式の仏像を寄進してアユテヤ貴族の称号を持っていたことからスコータイ家はスパンブリー家に対して従属的な立場にあったと言えるかもしれません。この相互的な婚姻同盟では王族の女性に貴族、僧侶、職人、従者の一団が同行しました。北方の貴族たちは商業的に活発な都市へ行けば富や機会が得られると考え進んでアユテヤの勢力圏に加わりました。アユテヤに住むタイ人はますます増えていきます。アユテヤとピスヌローの勢力圏の境界はおおよそ現在のガンペンペイ付近にあったと考えられています。ピン川を隔てて双子の都市が建設され一方の町から他方への逃亡、奴隷や家畜の強奪は共同で取り締まられました。アユテヤ王の後継者ウパラーシャーは当初スパンブリーを治めていましたがピスヌローから来た王妃の血統を引くようになった1424年、当時のアユテヤ王のコンインは後継者がピスヌロー対岸の都市を治めるよう変更しました。アユテヤの支配者は父方の実家がアユテヤ、母方の実家がピスヌロー、もう一方のピスヌローの支配者は父方の実家がピスヌロー、母方の実家がアユテヤとなり両都市間の距離が急速に縮まっていったんです。アユテヤ勢力圏の拡張。1431年、アユテヤのサンパヤ王、別名ボロムラ・シャティラー2世は軍を率いてヤショーダヤプラ、現在のカンボジアシェムリアップを襲撃してアンコール朝を滅ぼしたとされています。しかしこの説は現在ではあまり支持されていません。アメリカ人の歴史家マイケル・ビッカリーは14世紀を通じての征服や占領に関する記述は全て疑わしいと断じています。一方でオーストラリア国立大のジェフリー・フィリップ・ウェイドやコーネル大のオリバー・ウィリアム・ウォルターズはアユテヤの影響力は1360年頃からヤショーダヤプラにも及んでいたと示唆しています。つまりアユテヤはピスヌローやスコータイをはじめとする北方諸都市にじわじわと浸透していったのと同じようにアンコールにも浸透していたと見られているんです。アンコール遺跡では初期のアユテヤ様式の仏像やその断片が40体以上も発見されていて、これでアユテヤがアンコールを攻撃して略奪を行っていたと説明したら話があべこべになってしまいます。一説によればアンコール朝の最後の王は首都ヤショーダラプラの防衛を早々に放棄して逃亡し、空になったヤショーダヤプラをサンパイヤー王の王子が統治したとされています。その10年後、サンパイヤー王の王子は襲撃を受けて死亡。反乱の指導者ヤットは現地のクメール人ではなくスパンブリー家のセヤーム人、つまりアユテヤ王家に連なる人物だったという説があります。反乱勢力は現在のカンボジア西部を支配したと考えられますが、アンコールを領有したことを示す記録はありません。1443年にはアンコールから連れてこられた僧侶や占星術師がアユテヤで反乱を企て30人以上が処刑されたと伝えられていますが、これも本当か嘘か分かりません。アンコール朝滅亡の経緯についてはどの記録も中途半端で矛盾していて、調べれば調べるほど確定的な結論を出すことが難しくなるんです。以降アユテヤはアンコールへの興味を失ったと見られています。アンコールが完全に放棄されもはや何の利益ももたらさなくなったためでアユテヤの記録で言及されることはなくなりました。ただそれから100年後の16世紀の半ばに年代付けられるアンコールの碑文や中国の歴史書ではそれまでカンボジアでは見られなかったアユテヤの称号ピチティリ・リンミタプネイ・チャッパトリチを名乗る人物が現れることからアンコールに滞在していたアユテヤの僧侶、王族、貴族が影響を与えていた可能性はあります。この時期アユテヤは象を活用することで遠征を可能にしたと言われています。1441年にはマレー半島の西海岸へ、1440年代初めにはチェンマイへの襲撃を実行しました。1445年にチェンマイが中国民の宮廷にセヤーンの盗賊軍によって文書を焼損したと報告していることから、この時宮殿を焼かれるほどの大損害を受けたと見られています。1443年、現在のタイ北部チェンマイに本拠地を置いていたランナーのマンラーイ家で政変が起こります。
第6王子のティローカラーが父パヤサンファンケン王を追放して王位についたんです。ティローカラーはランナーの勢力を東方へ拡大させてナーンとクレーを征服しました。1448年アユテヤではサンパヤ王の死を受けて息子で副王のトライロカナーが王位を継承しました。トライロカナーは母方からピスヌロースコータイ家の中核的な血統を受け継いでいる人物で、それまでピスヌローのスコータイの称号パマハタムラシャーを名乗ってピスヌローを統治していました。ピスヌロー領主だったアユテヤ王の王子がアユテヤの王位についたことから、タイの正史ではこの時点でピスヌローのスコータイ家はアユテヤのスパンブリー家に統合されたと説明されています。しかし実際はそれほど単純な話ではありませんでした。両家の圧力はその後約120年間にわたって続き、さまざまな事件を引き起こしていくことになるんです。初期アユテヤの政治改革。アユテヤの王権は主に貿易を通じて得られる莫大な富によって支えられていました。特に北方のスコータイやチャリエン後のシーサシャナライで生産される陶磁器はその大きな収入源となっていました。14世紀半ばに明が陶磁器の輸出を制限すると、アユテヤはその空白を埋めるかのように海上貿易でのシェアを高めていきます。15世紀半ばにはより良質な粘土を焼成することで作られる独特な緑釉青磁が開発されました。スコータイでは独特な魚と花のデザインを施した青磁の皿が作られ、チャリエンで作られたより暗い青磁の碗と壺はサンカロー焼きとして知られています。この収益性の高い産業は1567年に明が陶磁器の輸出禁止を解除し、市場に安価な中国製品が出回るまでの約200年間にわたり続きました。1419年の琉球、現在の沖縄の記録によると、陶磁器は政府の監督下でのみ取引が許され、素朴も私的なルートで購入することは認められていませんでした。琉球の商人たちは1431年にも陶磁器を公的なルート、つまり地方長官の管理の下で政府から購入しなければならないことに憤慨して抗議しています。アユテヤの王室はピスヌローをはじめとする北方都市国家軍への影響力を強めていく過程で、この2つの地域の伝統と社会構造をうまく融合させる必要性に迫られていました。そこで貿易の独占を通じて得られた富と権力を背景に、王権と貴族との関係の再定義、貴族制度、法制度、行政機構の整備などに取り組んでいくことになります。これらの政治改革はトライロカナー王インターシャー2世プラマティバディ2世の3世代約50年にわたって実施されたと考えられています。1448年、新たにアユテヤの王となったトライロカナーは貴族制と統治機構の整備に着手しました。アユテヤとピスヌローで異なっていた統治機構と議会制度を統合することを目的としていたとみられます。それまでのアユテヤには将軍や知事などの高官を表すフンと一般の役人を表すナイの2階級しかありませんでした。トライロカナー王はその上に大臣級の位階を表すカーを導入しました。この階級制度は時代を経るごとに拡張され、約100年後の16世紀半ばにはカーとクンの中間にルオン、16世紀末にはカーの上位にオクヤー、17世紀初頭にはオクヤーの上位にカヤー、17世紀半ばにはカヤーの上位にジョパヤー、アユテヤー滅亡後の18世紀末にはジョパヤーの上位にソムデジョパヤーが設けられました。この以下のことをタイ語ではヨッと呼びます。トライロカナー王はさらに6人の大臣に外国語由来の称号を与えました。サンスクリット語やクメール語の語源的原則をタイの発音と融合させたアユテヤー王国独特の造語で、特定の役職と関連付けられているものです。武官の長と訳されるカハーンにはスモハカラホーム、文官の長と訳されるコラルイエンにはスモハナヨ、宮殿を管轄するクンワンにはカタマティコーン、都市を管轄するクンムーンにはカナコンバンムーン、財務を管轄するクンカンにはカコサティプディ、土地を管轄するクンナーにはカカセイの称号が与えられました。この称号のことをタイ語ではラシャティナナームと呼び、可視された名前、称号という意味になります。サリナーと呼ばれる数値的等級が存在していたことが初めて確認できるのもこの時期です。サリナーを直訳すると他への権力という意味になりますが、実際に土地が可視されたという証拠は確認されていません。上下関係を明確に表すために設けられたものと考えられています。
初期の王のサリナーは10万、大臣は1万、最も低い奴隷は5でした。当初この数値の単位は水田を表すナーでしたが、後に面積を表すライと改められました。1ライは約1600平方メートル、サッカーコート一面の約 1.1 倍の広さにあたります。上級の管理は4以下、ラシャキナナーム称号、タムネン、職務記述、サリナー、等級の4つを王から認証されていたことになります。以降、タイの貴族は以下プラス称号の形式で呼ばれるようになりました。この形式のことをバンダーサと言います。サリナーは1932年まで、バンダーサは1942年までの約500年間にわたってタイの政府機関で使用され、歴史上の人物の背景情報を理解する上での重要な手がかりとなりますので、覚えておいて損はないかと思います。このような改革をもってしても、アユティヤーとピスヌローの統合は一筋縄にはいきませんでした。チェンマイ年代記のリリ・ユンパイによると、トライロカナー王は幼なじみのカヤ・ユキキラに、自分がアユティヤー王となった暁にはピスヌローのポポラシャー後継者の地位を譲ると約束していたといいます。すべての北方都市国家軍を影響下に置いて、さらにはアユティヤーの王位をも伺えるほどのものすごく高い地位を約束していたんです。ところがその約束は履行されませんでした。実際に与えられたのはピスヌローを治める権限しかない領主に過ぎなかったため、怒ったカヤ・ユキキラはピスヌロー在住の多くの貴族、兵士、職人たちを引き連れて北上し、チェンマイのティローカラー王のもとへと赴いて、北方諸都市を征服するように説得したといいます。この話の真偽は定かではありませんが、ピスヌローのスコータイ貴族の間にもアユティヤーのスパンブリー家に統合されることへの反感や抵抗があったことを示唆するものとみられています。1451年、チェンマイのティローカラー王はカヤ・ユキキラと共に大軍を率いて南下を始め、アユティヤーのスパンブリー家の影響下にあったピスヌロースコータイ家の領地の北部と西部地域を支配下に置きました。この時、スコータイの北約 35km のところにあるソワンカローが離反してチェンマイに着きます。1455年、アユティヤーはマレー半島南西部のマラッカスルタン国を攻撃しました。アユティヤーは1431年以降、マレー半島を支配下に置くために朝貢を求める使者を送ったり、陸路で大軍を派遣したりしていたんです。ポルトガルの植民地行政官トメピレスによると、アユティヤーは33年後の1488年頃までマラッカを支配していたといいます。1459年、ピスヌローのスコータイ家の中核都市だったピスヌローとスコータイが陥落。その3年後の1462年、アユティヤー王のトライロカナーは自分が生まれ育った都市を取り戻すために、タイの歴史上初めて王族以外の人物スモハカラホームに軍権を委ねてアユティヤーから兵を送りました。それまでのアユティヤーでは貴族の存在感はそれほど大きくありませんでしたが、これを契機に有力な貴族が現れるようになります。1463年、トライロカナー王は息子にアユティヤーの王位を譲って本拠地をピスヌローへと移し、北方諸都市への遠征を継続しました。アユティヤー王より上位の王がピスヌローに出現することになり、セヤームという国の枠組みで考えた時にどちらも首都だと言えるような状況が生まれました。ピスヌローがその名で呼ばれるようになったのは実はこの時点からです。それまでここにはソンクエとチェイナーという双子の都市がありましたが、それを一つの城壁で囲んで統合したんです。この時にワッツラマニーという寺院が建立されています。1465年、トライロカナー王はピスヌローで出家し、かつてのピスヌロー領主タヤリタイの例に倣い、しかも出家の儀式をより盛大に執り行うことで北方諸都市の統合を図りました。スリランカから僧侶たちを招いて、自身の後にさらに2348人を出家させました。1468年、コッムンキンバーンと呼ばれる宮廷法が制定されました。王族・貴族社会における上下関係を明確にするため、儀礼的行事に登場する順序や宮殿外での移動順序のほか、王権の象徴、衣装、演出指示などを定めています。1471年、アユティヤーで白い像が初めて捕獲されました。この色素欠乏症の像は天輪女王の象徴で、東南アジア大陸部の仏教国家では他国を従属させたり信仰したりするのを正当化するのに使われました。白い像を持っている王様は偉いとされていたんです。
1474年、アユテヤ軍はチェンマイの影響下にあったチェンチューン、後のシーサシャナライを攻撃。チェンマイのマンライ家は山と山に囲まれた谷間に柵と鉄砲と大砲を配備して大軍で迎え撃ちます。当時の大砲は100年前の1380年代に中国で大量生産された青銅製の鍛造砲で、1411年頃にチェンマイに伝わったと見られています。ものすごい爆発音を立てて敵を威嚇する効果はありましたが、射程が短く命中精度も低かったのでそれほど役には立ちませんでした。ヨーロッパ人やトルコ人が改良し、日本でも大阪の陣で用いられた青銅製の鋳造砲がアユティヤーにもたらされたのはその37年後の1511年と言われています。この時代の戦いの花形は主に群像部隊でした。1480年頃に書かれたとみられるリリッユンパイでは60頭もの像がそれぞれ名前付きで詳しく紹介されています。騎馬は17頭、武将はわずか数人で詳しい説明は全くありません。チェンマイのマンライ家は序盤こそ戦いを優位に進めましたが、像同士の戦いで自国の像がアユティヤーのサンボンという名前の像に敗れると総崩れになって敗走します。リリッユンパイによると、チェンチューンの住人たちは捕らえられ、女性は好きなようにされ、男性は馬で引きずり回された上で酒や金と交換されたといいます。チェンマイのマンライ家はチェンチューンで敗れたことで北方諸都市における影響力を失い、翌1475年アユティヤーに対して講和を申し入れました。1482年、タイの仏教年代記サンキティヨボンによると、トライローカナー王は高齢のため職務に疲れたとして退位し、息子に王位を譲りました。息子のインターシャーはグンプラナコンシーアユティヤーと名乗って即位し、サヤームの首都は再びアユティヤーへと戻りました。アユタヤ王朝年代記のロンプラスアクソン2番にこの時の即位式の様子が記録されています。それによると、この即位式は11神理論に基づくもので、ヒンドゥーの三神とインドの伝統からの8方位の神々、メール山の主インドラに率いられた11の神々が王の中に絶え間なく権限し、仏教王としての壮大で素晴らしい功徳を持ち、膨大な苦行を実践するために王にするといったものです。式典の中ではバラモンたちが王の上に聖水を注ぎ、その神的創造を象徴し、その後主要な貴族たちが神王に王国の要素、人民、都市、軍隊、財宝などを献上したといいます。王の儀式は即位後も12ヶ月のサイクルで行われました。その中には仏教的なものの他にも、耕作儀式や雨季の終わりに水を追い払う儀式、農業の生産性を確保することを目的とした儀式、王と王妃を金で計量して金を汽車として分配する儀式などがあります。精霊をなだめ、不浄を取り除き、繁栄と幸福をもたらすことによって王を王国の繁栄、幸福、安全の責任者として正当化したんです。宮殿の敷地内で流血があった時にはバラモン司祭と仏教僧の両方によって浄化する儀式が行われました。一対の鶏が宮殿の4つの門でなだめられた後、不吉、邪悪、危険、不運を王都の外へ連れ出すために都市の外に放たれたといいます。翌1483年、アユティヤー王が大規模な象狩りを行いました。ポルトガルのバスコ・ダ・ガマによると、アユティヤーは1498年までの15年間に軍象の数を400頭にまで増やしたとみられます。1488年、トライローカナー王はピスヌローで死亡しました。享年57歳でした。この時期のアユティヤー王の系譜については混乱が見られ、様々な仮説が存在しています。特定の王を王党に含めるか否かについても解釈が分かれています。年代記によって記述に矛盾があって、その解釈にも様々なバリエーションがあります。この時点でピスヌローがアユティヤーの支配から一定の独立性を回復させたという見方もあります。さらにこのアユティヤーによる西部と北部への影響力拡大はビルマのペグー朝との対立を引き起こしました。こうしてアユティヤーはピスヌローをはじめとする北方都市国家軍との統合に苦心しながらも徐々に勢力を拡大させていくことになります。